どうも、きみまろです。今日は先日発売されたばかりのこちらの iPad 第7世代と、あとは同時に購入しましたこちらの Apple Pencil 第1世代、こちらのレビューをしてみたいと思います。仕事でノートとか手書きでね、書くこととかっていうのも増えてきたりしていて、今まではね、普通のメモ帳というのを持っていたんですけども、結構やっぱりデジタルでメモするってことが効率的に考えてもやりやすいだろうなと思って、iPad と Apple Pencil この組み合わせっていうのはもう以前からもあったと思うんですけど、ずっとなんかここにはいまいちね、金銭に触れないままずっと来ていて、使わずにここまで来ていたんですけど、今回のね iPad 第7世代というところが改めてどんなことができるかっていうのを見直してみたりしたところ、なんか結構ね、自分が普段使う利用シーンに結構マッチしてるんじゃないかなと思いまして、で購入検討しました。 iPad を購入するのっていうのがもう 4,5 年ぶりぐらいで、前回がiPad Air っていうのが出た時に購入して、それ以来新しい機種は全然買ってなかったんですけども、 YouTuber の方々の動画とかを見ていて、 iPad の動画だとアミティ先生という方の動画とかっていうのがね、結構分かりやすくて、今回もあの方の動画とかをこう見ている中でどんどん物欲が刺激されていって、これは買いでしょうと思ってすぐに、予約をしました。1週間近く使っていますけど、これとても便利ですね。やっぱり買ってよかった。以前買ったのは iPad Air だったので、この Apple Pencil は対応してなかったんですよね。で Apple Pencil 対応になった iPad っていうのがこんなに便利なのかっていうのは、いろんな利用シーンで感動しました。そういうわけで今日は久々に購入した iPad と同時に購入した Apple Pencil の利用していった中での感動ポイントっていうのをまとめて紹介していきたいなと思います。僕が今回購入した iPad のスペックがこちらです。iPad の第7世代の、スペースグレーの 32GB の Wi-Fi モデルです。税別で 34,800 円。価格ですよね。 34,800 円って今の現行の iPad の中でも最安ですし、今まで出た iPad のシリーズの中でも一番安いんじゃないかな。であと同時に購入したのがこちらの Apple Pencil 第1世代ですね。 iPad の第7世代、これに対応しているのは Apple Pencil の第1世代の方になります。これをね、間違えて第2世代の方を買ってしまうと、これとねペアリングして使うことはできないらしいので気をつけてください。ここのところに磁石がついていて、 Apple Pencil ここにつけることはできます。ちょっとね、吸着力がそんな強くないけどつかないことはないです。あとね、 Apple Pencil と iPad の組み合わせでちょっと気になるところでいくと、iPad Pro の方だとここに吸着をさせていくことでもうこれで充電ができるんですよね。ただ第一世代だとここからの充電っていうのはできないので、ここのキャップを外してあげて、ここにライトニングの差し込み口があるので、ここにと挿してあげると、これで充電です。これね、もうちょっとどうにかできなかったのかなっていう感じなんですけど、こんな感じなんでね。ただこういう風に充電することができます。ライトニングになってるので、これと、メスに切り替えるパーツがついてますので、それを使えばライトニングのケーブルで充電することもできます。ちなみに僕はこういうドックみたいなやつをもう買っちゃいまして、ペン立てみたいにして置いておくことができるんですけど、ここのところにこういう風に挿して、あとはさっきのキャップもここの後ろのところにこう入れて、こういう風に収納しながら充電できるってものも購入しちゃいました。でね、この久しぶりに iPad っていうものを手にして、思ったこと、まず軽いですね。やっぱ軽くなりましたよね。ちなみに以前使っていたのがこちらの iPad Air なんですけども、手で持った感じでも重さの違いっていうのはやっぱり感じますね。ちょっと実際測ってみようかな。こちらが以前使っていた iPad Air です。 665g ですね。続いてこちらが今回購入した iPad 第7世代です。494.5g、 200g 近く違いがありますね。手に持って使うことが多くなると思うので、いろいろ作業することとかも多くなってくると思うので、そういった時にこの 200g がね結構効いてくるんじゃないかなと思います。でまずこのね iPad と Apple Pencil を使ってみて、最初にやっぱりびっくりしたのはこのペンの書き心地ですよね。すごいスムーズに綺麗に書けるなと。今まであんまりペンタブとかスタイラスとか他のデバイスでも使わずに来ていたりしたので、それらとの比較っていうのがあんまりできなかったりするんですけども、第一印象としては普通に紙に書いてるのと変わんないじゃんっていう、そんな印象です。なんなら紙よりインクの出がスムーズだから書きやすいんじゃないかなぐらいな感じに感じますね。で今使ってるのはこの GoodNote っていうアプリなんですけども、有料のアプリなんですけど、これすごい使いやすいですよね。
なんかノートアプリいろいろ試してみたんだけど、グッドノートが一番書きやすいような気がしました。でグッドノートはここのところで今万年筆を選んでるんだけど、ボールペンとか筆ペンとか選べて、ボールペンだとなんかこんな感じ、あんまり強弱がつかないのかな。でここで細さ変えられる。もっと細くしたかったらこんな感じ。あと筆ペンで、万年筆と筆ペンの違いがちょっとまだよく分かってないけども、万年筆で書いといたら間違いないかなって感じかな。で消しゴムは設定でストローク全体を消去、これをオンオフすると、ストローク全体を消去にすると、ここの一端だけでも触ってあげると全部消えるんですよね。こういう風にで、これをストローク全体を消去をチェックオフにすると、こう中間だけ消すことができるというか、普通のいわゆる消しゴムツールみたいな感じで一部ずつ消すことができる、消去も便利。まあでもね、ほんとこの書き心地最高っすね。書き心地はもうこれ100点ですね。花丸あげちゃう。もともと書き心地は結構良かったんだけども、さらに書き心地を良くするために、ここにね実は表面にペーパーライクフィルムっていうのを貼っています。いろんな会社から出てるんですけども、僕が購入したのは MS ファクトリーさんってところのペーパーライクフィルムをつけました。通常の iPad の表面だと当然ここがガラスみたいになってるので、ここにペンを走らせるとこうカツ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 とちょっとね、なんか印象としては滑る感じがあったので、これをより紙に近づけたいなと思って、こちらのペーパーライクフィルムっていうのをつけてみました。そうしたらね、すごいこれもうほんと紙に書いてるみたいな感じがする。ちょっと音を聞いていただきたいんですけども、なんかちょっとサラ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 と音しますよね。ほんの少しだけ表面がザラザラした形になってるので、ちょっとサラサラと音がする。なので感触としては本当に紙に書いてる感じですね。はい、あとね Apple Pencil を使った便利な機能としては、このスクリーンショットがね撮りやすくなってます。はい、この画面をスクリーンショット撮りたいなと思ったら、ここの左下のところにペンを持っていて、ここからこういうふうに上げてあげるだけでスクリーンショットが撮れます。でここにペンツールで書き込んだりもできますし、後でね消すこともできるし、すごいねスムーズにスクリーンショットとそこへの書き込みっていうのができるようになってます。で今までの iPad って iPhone と同じような OS が入っていたので、なんかできることも iPhone でできることが iPad でもできますよ、大画面でできますよみたいなのが結構多い印象があったんですけど、最近この iPadOS っていうものが公開されまして、これによって今までできなかったことで iPad ならではできることっていうのが結構いろいろ増えてきたような感じです。でその中で結構僕が使っている機能としてはスプリットビューっていうのをよく使ってます。でスプリットビューっていうのは何かっていうと、画面を2つに分けて2つのアプリだったり同じアプリを2画面立ち上げて使うことができるという機能です。今 GoodNote の画面を開いてますけど、ここで下からこういう風にドックをスライドさせて、でその中で一緒に使いたいアプリっていうのを選んで配置します。今回使いたいのはこの Google 翻訳なので、これを押した状態でこっちに持ってきます。そうするとこういう風に2画面に分かれます。ちなみに2画面のサイズは真ん中のこのスライドのところをこういう風に持っていくことで画面の幅っていうのを変えることができます。ちなみにアプリは左側に持っていくこともできます。こういう風に。はい、で今回左側に持っていって使ってみたいと思います。で僕は何やるかっていうと、また台湾に行くので台湾で使う中国語をもう少しちゃんと勉強したいなと思って、ちょっとこんなことをやっています。まず日本語のところにキーボードでここに日本語でまず打ち込みます。台北駅に行きたいです。そうするとここに中国語が出てきて、でこれを押すと我想去台北車站、まずヒアリングができると。でヒアリングができて我想去台北車站って言ってたので、ここに書いてある漢字をこっちに書き取りをする。我想去台北じゃん。
合ってんのかな。でもうちょっと理解を深めるためにピンインっていうんでしたっけ、これ、この下で読みみたいなのを書くと。でこれを何回か書きながら覚えていくと。本当にノートに書いてるのと錯覚するぐらいな感じで書けますね、やっぱりね。逆に中国語でいわゆるこの反対文字っていうのかな、反対字っていうやつって日本語の漢字に結構似てるんですけども、変換で出てこない漢字とかが結構あったりするので、中国語にしてここにそれを書き込もうとした時は、この簡体手書きって書いてあるんだけど、ここがパッドになりますので、ここにとかって入れるとテキストでここに入ってくるので、変換から出せないような字っていうのはここに書いてしまって、これで読み方だったりとか、あとはテキストをコピペしてどこかに貼り付ける時とかっていうのはここの文字を使ったことができます。迪化街。ディフォアジェ、ディフォアジェは台湾の問屋街みたいなところで僕が結構好きな街です。でここに D フォアジェのじゃあちょっと画像を入れてみたいなって言ったら、例えばここでサファリをスライドオーバーっていうんですかね、サファリをこのグッドノートの上に立ち上げることができて、ここでこの D フォアジェを開いて、で画像を検索するとこういうふうに画像がいくつか出てくるので、ちょっとこの中で綺麗だなみたいな写真を見つけたら、例えばコピーしてここに長押ししてペーストしたら、さっきの画像がこういうふうに入ってくる。で例えばここになんかこういうふうにメモ入れたりとかもできたりするので、スライドビューとかスプリットオーバーとか、あとはスクリーンショットとか組み合わせることで結構ね、自分の理想のスクラップみたいなのを作ったりっていうのもできるんじゃないかなと思います。で次なんですけども、今これが iPad の標準のメモアプリを開いています。でここの台湾1日目って書いてあるメモがあるんですけど、このメモにここの一部をピックアップしていくってことをやろうと思ってます。台湾1日目と書かれたメモを持って右まで持っていってます。でこうやるとまたさっきと同じスプリットビューになります。でここの中でこれ何をやろうかと思ってるかっていうと、今度また台北に行くんですけども、こっちに台湾候補と書いてますけども、台湾に行ったら行きたいお店、食べに行きたいお店ばっかりがこうずらーっとスクラップされています。こんな感じでね、行きたいお店を僕いつもピックアップしてます。でこっちの台湾1日目なので、1日目これ食べに行きたいなっていうのをここからコピーペーストして台湾1日目に行きたいお店っていうのをリストアップしていきたいと思ってます。ここのコピーペーストの仕方っていうのが結構ユニークだったり使いやすかったりするので、ちょっとそういった紹介してみたいなと思います。で今ここのコミダトーストっていうのかな、このトースト屋さんのこのサンドイッチ、これがとても美味しそうなのでこれを食べに行きたいので、ここの文字情報と画像をコピーしてこっちにペーストします。なのでこのように黄色く囲んでこれをコピーしてここにペーストする。これで当然できるんですけども、別のやり方もあって、同じくこういう風にコピーしたらこれを長押ししてこのままこっちに持ってきたらここにペーストする。これが結構簡単にできるコピーペーストの仕方かなと思います。ペーストした後に今のを取り消したいなと思ったら3本指で左側にフリックすると取り消しができます。3本指で右側にフリックするとやり直しができます。でアンドゥリドゥがこういう風に3本指のフィンガーアクションでできるようになってます。当然3本指だったらどの指でもよくて、こちらの3本でもできます。取り消してやり直す、こういうのができるんで、フィンガージェスチャーっていうのもね結構優れてるんじゃないかなと思います。iPad って今まで取り消ししようと思ったらこの振ってねシェイクしないと取り消しができなかったりっていうのが確かあったと思うんですけど、こういう風にねフィンガーアクションでできることになってかなり便利になったんじゃないかなと思います。あとはこのライトルームとかみたいにこういう風にフェーダーを使った調整とかする時っていうのは指よりペンの方がやりやすいなと思いました。当然ね指でもこういう風にフェーダーをいじることはできるんですけども、このね間隔が結構狭かったりするので、次の項目との間隔が狭かったりするので、こういった時にねペンがあると加工しやすいなというかいじりやすいなっていうのはちょっとねありましたね。
あといいなと思ったのはこういうふうに YouTube の画面を開こうと思った時にちゃんと PC 版の画面で開けるんですよね。はい、これ iPhone の方で YouTube の画面に遷移しようと思うと強制的にYouTube のアプリが開いてしまうんですよね。なのでちょっと僕なんかはやっぱりこう自分のチャンネルを管理するっていうのもありますので、こういう風に例えばねここで YouTube スタジオとかこういうのを開こうと思った時とかっていうのも iPhone ではこういう風に見れない画面だったりしたので PC 版のね画面で見れるってことは助かるなと思っております。あとはねやっぱりこう iPad の大画面を生かして例えばこう Kindle みたいな書籍であったりとか雑誌であったりとか、あとはこう動画配信サービス、これらも 10.2 インチの画面の中で見られるので結構見やすいなという印象です。はい、そういうわけで今日はこの購入したばかりの iPad 第7世代のレビューをさせていただきました。まだまだ使いこなせていない便利な機能っていうのも結構ありそうなので、これからいろいろと試していきたいなと思っております。あと今回動画を撮ってて気づいたんですけども、家の中に Apple 製品が増えてきたなという気がしております。はい、なので僕が持ってる Apple 製品を一通り並べてみて、それぞれをどういう風な使い分けをしてるかとかっていうのも動画にしてみてもいいかなとか思ったので、ちょっとねそういうのも検討しておりますので、気になる方はチャンネル登録をしてお待ちください。これからもね Apple 製品とか、それ以外の動画っていうのもどんどん公開していきますので、引き続きよろしくお願いいたします。あと今回の動画で気になることとかわからないこととかもしございましたらコメントの方をお寄せいただけますと嬉しいです。よろしくお願いいたします。この動画が良かったと思う方はぜひいいねの方もよろしくお願いいたします。またチャンネル登録の方も何卒よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。